杉田さんと原沢さんなんですが、なんて言うんだろう、加害者と被害者みたいな感じがどうしても。それでも僕はやってない。何したんですか。なんかちょいちょい挟んできますね。どうぞどうぞ。基本的にあの映画ね、最終的にあの冤罪認められちゃいますからね、あれね。そうね、次で冤罪か、いやあれ見た後辛い気持ちになったんですよ。なりますね。さあということで、あの何の話をしてる、あ、須尾正幸監督作品ですってまあ大丈夫ですけど、全然本当に関係ない話ですから分かってます、ごめんなさい。分かってます、分かってます。じゃあそれでは、ご覧いただきたいと、あ、まずはお題ですね、この二人なんですけども、はい、花澤さんの表情が凍っている感じがしてならないんですけど大丈夫でしょうか。なんでしょうね。まあでも今までのお題を見てると、なんか大丈夫なやつなのかなと思いますけど、はい、いやさすが、そろそろですな。でもね、感がいいな。オチだよ、オチ。でもキャラクター、そろそろ動物来るんじゃないですか。いや、相方が杉田だよ。そうだね。そこ関係あります。最悪 ね、杉田さんが触ればいいみたいなとこありますもんね。あのキャラクターをね、キャラクターを連想させるものがさっきから入ってるんですよ。だからカルタ寄りなのか、アゲロ寄りなのかっていう。なるほど。じゃあ、SM の何かかな。わあ。わあ。痛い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 。わあ。じゃあそれでは、ご覧いただきましょう。で、当てていただくのはこちらでございます。どうぞ。ねえ、なんだい。なるほど。これをこれね、あ、でもこれ僕ヒントあげていいですか。はい。杉田の家にあるやつだよ。これをこの二人のどちらかが手にすると思うと、ゾクゾクしますね。すごい意味がありますね。ではお二人で手を入れていただきたいと思います。行こう、行っちゃおう。行こう、お願いします。ではどうぞ。覚悟を決めよう。かなちゃん行っちゃおう、かなちゃん行っちゃおう。あいつ慣れてるな。さすがですね。すごい。あいつ手慣れてるな。あれさ、あれ花澤さん私物なんじゃないの。花澤さん、私物、まさかの杉田さんはもう分かってますよね。花澤さん絶対私物。花澤さん呼んでるよ。呼んでる呼んでる。花澤さん、花澤さん相方が呼んでるから。箱の中身を当てるクイズだよ。理解してる。本当だ。はい、どうぞ。もっと来よら、もっと来よら。あおあおあおし、あおし、あおし。完全に2人とも理解しているとしか思えない、そんな行動です。ではどうぞフリップにお答えを書いていただきたいと思いますが、いやー、すっごい気持ちよかったですね。もう何させるんですか。本当にその通りですよね。さあ、ってことで、これはお二人で書いていただいて、同時に、フリップ上げていただきたいと思います。書けましたかね。これ覗きに行く行く、しかしそんなに書くのにかかるかなって思うような書き順だったんですけど、はい、じゃあそれでは一斉に上げていただきましょう。箱の中身は何だったでしょうか。はい、よいしょ。杉田さん、そっちのタイプの。多分ね、彼の家にあるのはあのタイプですね。聞いてないですよ、そんなん聞いてないですよ。去年の誕生日にラバーマスクと一緒にもらいました。あの乗馬用のやつな。そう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 、ね、先が四角くなってて痛いんだよ。そっちのタイプのやつか。あれ痛いんだよな。そうですよね、原田さん早くそこからどきたいですよね。はい、これ1万人ぐらいに見られてるんですよね。はい、そうです。かなちゃん戻っておいて早く。なんか大事なものをなんか。はい、戻ります。では、実際のところ正解をご覧いただきましょう。正解、まだあの正解発表してないです。まあいいよ、まあいいよ、正解こちら。おお、振り返ったらいい香りがしたぜ。正解はマジでボールド、ボールドの香り。びっくりした、ふわってしたから、何かなと思ったら金沢さんがこんな至近距離に行って。杉田さん、はい、行き過ぎてる。はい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 、落ち着いて。はいはいはい、はい、じゃあ正解見てみましょう。こちらです、どうぞ。あらあら大変だわ。はい、無茶ございます。一応中身見るまでもないですか。もう、実物がそこにありますからね。はいはい、吉田さん、はい、パートナーが変態なんですけど。金沢さん、変態ですかこれ。イベントスタート時から1万人の方に伝わっています、それは。